さて皆様、まもなく天浜線で最も長い天竜川橋梁に差し掛かります。別の角度からさらにもう一度、長さ403メートル、昭和15年に竣工されたトラス橋です。西鹿島駅は新浜松まで伸びる遠州鉄道との接続駅。ホームのすぐ隣には遠州鉄道の代名詞赤電が見えます。宮口に到着です。
比嘉に到着です。皆様、左下の画面にご注目ください。まもなく浜名湖が見えてまいります。三日日に到着です。
新宿原が近づいてくると左側に再び東海道本線が現れ並走する格好となります。長らくのご乗車お疲れ様でした。終点新所原、新所原に到着です。